101.3 J-Wave NX Nippon Express Saúde, Saudade.こんばんは、滝川クリステルです。日曜日の午後5時 J-Wave から音楽の旅が始まります。 NX 日本エクスプレスサウジサウダジ。サウジは健康、そして乾杯の挨拶。サウダージは懐かしさ、郷愁、人恋しい思い。この2つのポルトガル語をキーワードにブラジルとフランスへの音楽の旅にご案内します。来年の2月11日渋谷クラブクワトロで開催する番組のカーニバルイベントのインフォメーションもお伝えします。そして後ほどゲストをお迎えします。ブラジルのシンガーソングライターブルーノ・ベルリ。スタジオライブの生演奏もお送りします。それでは音楽の旅に出かけましょう。12月25日生まれのシンガーシモーニのクリスマスアルバムからジングルベルのポルトガル語のバージョンバチオシーノ。NX Nippon Express Saúde, Saudade. This program is brought to you by Nippon Express Holdings。チンパンジーは数十種類の鳴き声で仲間と会話すると言われている。パントフートと呼ばれる声を使って離れている場所の仲間に僕はここにいるよと伝えたり、声を合わせて歌ったり。私たち人類の祖先も
約60万年前にはすでに声を使って家族や仲間とコミュニケーションしていたらしい。集団生活から生まれる社会、それは声を発するコミュニケーションから始まったのかもしれない。体に何の武器も持たない人間が何千年も発展し続けてこられたのは、言葉を使って知恵を出し合い、仲間と協力し合って生きてきたから。人類が築いてきた社会はこれからどう進んでいくのか改めて考える時期に来ている。今盛んに持続可能な社会、サステナビリティが叫ばれている。サステナビリティ、それは地球環境を守ることだけじゃない、相手を思いやることから始まる全てだと思う。この地球で言葉と知恵を手に進化してきた私たちの社会がこれからも成長し続けていけること、それもサステナビリティ。 NX も今持続可能な社会のために企業としてできることから始めている。お互いを尊重し合う、ダイバーシティや柔軟なワークスタイルの実現はもちろん、未来を支えるロジスティクスのために DX を推進する。そのための人材が世界で活躍している。物流を通じて世界を、社会をもっと良くしていくこと、それは働く一人一人の可能性を大切にすることから始まるはず。この先も人類がいい方向に進化し続けていけますように。 NX Nippon Express. Estamos apresentando NX Nippon Express Saúde Saudade. 81.3 J-Wave J-Wave NX 日本エクスプレスサウジサウダージ、滝川クリステルが真夏のブラジルへの音楽の旅にご案内しています。ブラジルの北東部出身のコンポーザー&マルチプレイヤーナイロン・イーゴル。来月ワールドワイドにリリースされるアルバムからの先行シングルサオンソパラブラス。ボーカルはアリシソル、そして後ほどゲストにお迎えするブルーノ・ベルリです。Eu fico pensando se são só palavras, se são só palavras. E resumando, se são só palavras. Música brasileira está sempre aqui. NX Nippon Express Saúde Saudade 81.3 J-Wave. Quando a melancolia chega de repente querendo ficar, eu fico aqui simplesmente atrás de palavras pra me consolar. Mas se a angústia tormenta, a cabeça arrebenta de tanto pensar. E feito fala o poeta, deixa o pensamento onde pode alcançar. Melancolia fez morada no meu peito, nessas tardes coloridas, tão douradas de dezembro. Deus é quem sabe quando
送りしたのはフォーザ・エミリアで12月のメランコリーという意味の曲メランコリー味デゼンブロ。突然私を襲ったのはメランコリーの感情。でも今は黄金の季節、クリスマス、ニューイヤー、そして来年のカーニバルがある。そんなことを歌っていました。ブラジルはクリスマスから来年は3月初めに開催されるカーニバルまで真夏のハイシーズンを迎えています。そして東京のカーニバルは来年の2月。番組がプロデュースする毎年恒例のカーニバルイベントのご案内です。 J-WAVE NX 日本エクスプレスサウシサウダージカルナバル2025。開催日は2月11日祝日の火曜日。会場は渋谷クラブクワトロ。オープンは午後4時、ライブは午後5時から9時頃まで。2025年のテーマはリオ、バイヤ、東京、歌とリズムの祝祭。ライブアクトの出演は番組のテーマ曲も担当している西源寺。サンバのバンドグルーポカデンシア。ゲストは番組のボイスも担当しているシンガー&ギタリストマルセロ木村。今回が初めての共演です。リオのサンバを演奏するチームケール・スウィンガール・ヴェン・プラカ。バイヤのリズムサンバヘギを演奏する女性のグループバンダ・ジラソウ。司会と歌はカンタス村田。 DJ はサウジサウダージのディレクター中原慎。続いてチケットのご案内です。スタンディングエリアの前売り券の料金はドリンク代別で4500円。 E プラスチケットピアローソンチケットで発売中です。前売り券のメールでのご予約もお受けしています。ご予約の方法、そしてイベントの詳しいインフォメーションが番組のホームページに載っていますのでご覧になってください。また座ってご覧になれる席数限定の指定席スペシャルシートの料金はドリンク代別6500円。 E プラス限定で発売しています。お席が限られていますのでお早めにお買い求めください。開催27回を迎えるサウジサウダージカルナバル2025は2月11日渋谷クラブクワトロ。皆様のご来場をお待ちしております。 Vamos dançar, vamos cantar. NX Nippon Express Saúde Saudade.
長く活動しているブラジルの元祖ジャズファンクトリオアジムス。今月7インチのシングル版でリリースした新曲アラブタンでした。滝川クリスルがお送りしています J-WAVE NX 日本エクスプレスサウジサウダージ。続いては歌詞をご紹介しながらブラジルの名曲の世界にご案内するポエジーやブラジレーナのコーナーです。今週の曲はオージ・エ・ナタウ、作者はカシアーノとパウロ・ザノウスキー。今日はクリスマスというタイトルの曲をカシアーノの歌でお送りします。それでは歌詞をご紹介します。オージ・エ・ナタウ。今日は空の星たちのクリスマス。今日はクリスマス。サンタクロースがあなたに愛の鐘を置いていった。リビングの花の中、暖炉の前で子供たちが遊び、庭では私たちの犬のうなり声、私たちの白鳥が果樹園を飾る。すべてが美しい、それがクリスマス。たくさんの笑顔、それがクリスマス。生きる、微笑む、幸せの人たちの愛の夜、平和な青い色の夜。あなたにたくさんのものをあげたい。愛しいお母さん、私は決してあなたを忘れることはなかった。今日はクリスマス、あなたのクリスマス。Tão cheio de paz, eu quero ter pra muito te dar. Oh, mãe querida, saiba que eu nunca te esqueci jamais.
今週の曲はオージエ・ナタウン、作者の一人カシアーノの歌でお送りしました。ブラジルのクリスマスソングをお伝えしたんですけれども、歌詞の中に暖炉の前でという言葉と、あと白鳥ですね、私たちの白鳥がという言葉があったので、これはどう考えてもブラジルではないんですね。なぜかというと真夏にクリスマスを迎えるわけですので、もしくは本当雰囲気だけでも暖炉だけ出す人いるのかな。やらないよね、さすがにね、暑すぎますよね。はい。なのでヨーロッパなどの冬のクリスマスを思い描いた曲だとは思います。J-WAVE NX 日本エクスプレスサウジサウダージ、滝川クリステルがナビゲートしている音楽の旅 CM に続いてはフランスのクリスマスにご案内します。そしてその後ブラジルからのゲストをお迎えします。Estamos apresentando NX Nippon Express Saúde Saudade. 81.3 これはとある工場の生産ラインにまつわるストーリー。ものづくりの裏側では日々いろんなことが起きている。工場長、機械が壊れました。寿命かもしれません。なんだって？一つの機械が故障するとほぼ全ての工程が止まってしまう。とにかく急いで保守部品、修理に必要な部品をメーカーに発注する。来週水曜の午前中までに修理できないと納期に間に合いません。メーカーに問い合わせましたが、国内には在庫がないそうです。メーカーは海外から取り寄せると言っている。いつ工場に届くかわかるのだろうか。必要な荷物が今どこにあるのか。ただ待っている時間は長い。そんな不安をなくして読めない納期を見えるようにするために生まれた ENX ビジビリティ。 NX は今 DX を推進して人とデジタルが調和した効率的な物流を目指している。貨物が地球のどこでどんな状態か、ちゃんと安全に運ばれているか、トラッキングシステムが常に見守っている。温度、衝撃などをリアルタイムで可視化。到着するタイミングと必要な数まで正確に分かることでロスが減らせて輸送の効率も飛躍的に向上する。機械が直りました。これで納期に間に合います。必要なものを必要なだけ、必要な時に必要な場所へ。進化する DX でずっと先の物流の未来へ。 NX Nippon Express NX Nippon Express Saúde Saudade. Petit papa, papa Noël. Petit papa Noël. Ici la métropole. Le fête mini-Noël. La neige est toujours fou. Et les yeux vers le ciel. Le marchand de sable est passé, les enfants vont faire dodo. Et tu vas pouvoir commencer avec ta hotte sur le dos. Au son des cloches des églises, ta distribution de surprises. Petit papa Noël, quand tu descendras du ciel avec tes jouets par milliers, n'oublie pas mon petit secret. Il tarde tant que le jour se lève pour voir si tu m'as apporté
papa, petit papa Noël. Petit papa Noël.